ボルシア・メンヘングラードバッハ加入の福田師王、半端ないゴールを決めてしまう。本当に物を出してると思いますしね。はい、さあそして大迫からの福田、すごい福田来た、福田来た、福田ドリブル、左足シュート、逆転に成功、福田師王。いや本当に体をうまく使ってね、強さと速さそして正確性、いやすごいですねこのプレーは。村上さん、こちら神村学園の応援席なんですが、マジでバケモンだった。久しぶりにすごいの出てきたわ。ボールの受け方がやばい。国内サッカーウォッチャーのスレでは足の速い大迫と大評判。大迫と似てるスタイルだけど、器用さは大迫、スピードと体幹は福田が上だと思う。鹿島のスカウト曰く大迫以来の10年に一人らしい。外国人の化け物と比較すると似てるタイプ何？インテルのラウタロ、マルティネス。Jリーガーだとマリノスの西村。渋いな、わら。思ったほどじゃなかった、けど頑張ってほしいね。海外だとこの程度は化け物でもないんだよな。宮市の高校時代はこれよりすごかったからな。調子に乗って身体出来上がってないのに海外に行ったら、1年も経ずに壊れたけど。松木玖生だって騒がれた割に、シーズン2得点出し角の期待は禁物。18歳で新人スタメン務める人間が、どれだけいるかだがな。十分すごいだろ、ポジションはフォワードじゃないし、U20 フランス戦が YouTube にあるから見てみたら、日本代表の中で段違いだぞ。高校の部活なんて通過点、これからどう成長するかが大事、選手権得点王が伸び悩むのいくあるしね。大迫、ジョー、小倉、こいつら超える化け物出てこないとな。高校サッカーで規格外のストライカーと呼べるのは、平山と大迫だけだと思う。城と小倉はそこまでのインパクトはなかった。解説の城明二氏、うわぁ、強い、すごい、来た、来た、こいつの解説っていつもこれだな。代表戦とか関わらずに高校サッカーだけでやってろな。裏では饒舌な城の解説が、語彙力なさすぎてひどいのが笑える。城、高校生には優しい。エムバペが好きなんだな、しよう。